アランスタイルアランさん。まあでもパリの花屋は10人いたら10人全員違うからね。これなんかシャンペットってでしょ。そうそうそう、サンペトルだよね。なんかそうそうそう。私さ、実はちょびっとだけさ、少ない。300？お花はあるからいつでも行ってね。分かった。これっていい？あ、すごい。ここにすればいいや。分かった。負担の少ないやり方で。可愛いよねっていうことかしらね。可愛くなっちゃいました。痛くないようにしないとね。ちょっと待ってね、どっちかというとまだ試供品。自分でもそうね、アウトがね。ちょっと待ってね。まだ試供品だから。どうした？いやーいやーやばい激カワいやーすみちゃん可愛いのしてもらってあんた可愛い子斜め横でも可愛いかもしれない。可愛い子すみちゃんあ可愛いやばいこれ可愛いすみちゃん分かった。綺麗綺麗。めちゃくちゃ綺麗じゃん。かなりうまくいっている。これが可愛いよね。可愛いちょっと来なくていいんですけど、私カメラ向けると来る習性がついちゃってる。そう。私のことですね。もう鼻散りまくり。すみ、すず、すず。